なんださ、基地、基地違い。まあ、ちょっと一回見てみましょうか。まあ、エーペックス基地外。これなんだよ、これ。俺さ、ちゃんとこれからしっかりしよう。こうやって見ると、きめえよ、本当に、これ。海苔の佃煮の人じゃん、これ。文豪、文豪。昭和の文豪。これ、ちょっと、でもね、俺ね、コンタクトさ、普段してるんですけどね。やっぱ、エーペックスやるとき、メガネの方がいいんですよね。なんかこう、シュパシュパしねえから。ずっと目開けててもさ、なんかこう、レンズ越しに、なんだろうな、あんま乾燥しないというか。そこか。まあ戦うとこじゃないな。アーマーシコシコ育てないっていう、まあ状況なので、俺は撃たないよ。別に俺ダメージいらねえもん、別に。騙されてんな。もう一発。疲れてたんだよ。疲れてたんだよ、多分あの時。だって疲れてる時の顔ですもん、だってこれ。疲れてたんで、ちょっと一回さ、見やすくしたいわ、これ。ちょっと待って、こうして、こうすんだけど、ちょっと待って、あのね、フルスクリーンで見ようぜ、せっかくだから。ということで、ちょっとこの辺飛ばして、闇上がりでも絶好調のシュガー、カッチンさんからいただきました。見てみましょう。結構ね、買ってる人からの満足度は高くてですね、この高髪いよう型な印象を受けてですね、俺髪型当時、おい、なんでこいつ、なんかグッズなんか出しやがった、あんかよ、気持ち悪いんだよ、おめえよ、なんかタレント活動みたいなやでよ、おめえがよ、グッズなんか出して、誰が買うんだよ、バーカってやつが、結構、羨ましがってる、なんか、様子を、垣間見えてる。これ、笹部さんみたいな髪型してるけど、大丈夫これ。俺、話が全然入ってこなかったんだよ。そう、俺、髪型、安定しないんだな。な、これ、この4ヶ月で何があったんだ？メモリアル。でも全然ナスの方がいいだろ、これだったら。俺、これで、外歩けねえよ。これ何なんだこれ まあ、いいか。とりあえず、ちょっともうちょい下にしようか。自分と被んないようにしよう。ありがとうございました。不仲。こういうの好きだよね。俺こういうのを、ジャニオタ視聴者って言ってんだけど、多分、なんか想像つくわ。どうせ誰かの話してんだよ、これ。待って、今度こんな髪型になってるわ。俺タイタンホール興味あるの？そんな そんなガン無視してんじゃん。何や、ごめん、どうした？今ね、俺めちゃくちゃ今敵、索敵してたわ、今俺。あ、いいな。えらい、えらい。ごめん、ごめん。なんて。いや、タイタンフォール興味あるのかなって。ごめん。興味はね、興味あるよ。そう、あるよ。ある、ある。ある、ある。なんかでっかいあれだよね。カニみたいなロボット出てくるやつでしょ？めちゃめちゃでかカいニ？カニみたいカな。なんニ？か、タカアシガニみたいな。違う？あれ、カニっぽかったっけ？あれ、俺、タイタン。なんかカニみたいな出てくるよ。ちゃうかな。いや、思う。これね、俺だけじゃないんだけど、このさ、FPS ゲームやるときとかさ、よくない？あのさ、誰かが、おい！今誰かが誰かのことを無視したぞーっつって、こいつら仲悪いかもしれない、ドゥー、友達がいない俺のレベルまで引きずり下ろしてやるってやついるじゃないですか。いない？いない？そういう人。じゃあ、FPS やってる時ってさ、敵を探したりさ、なんかこう、いろいろ自分のアイテムを管理したりとかさ、なんかいろいろすげえやってるじゃん、頭の中で。ねえ。だから、あるのよ。ディスコードの声が聞こえなくなることとか、ざらにあるのよ。そう。っていうのを、聡明な方たちが一部でもね、理解していただけたら、僕は、幸いです。こういうのを言っても分かんない人は、一生分かんないんで。それではね、次に行きましょう。
いやいや、まあまあまあ、でもまあ、ある、でもだいぶね、俺あの分かってきた。次やるときとかはもう意識していこうかなと思う。体勢をね。セルフマッド。あ。まあいいや。多分ね、これ喜んでんだよ。分かんなくなっちゃったのか何の配合すればいいか分かんなくなっちゃったんだ。あ、そのあだったんだ。なるほどね。はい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 。いや、このさ、ストーリーを大体さ、あれするじゃん。まあ、なんかまだ時間がさ早いうちにやるじゃん。この配合、次のモンスター決めべってやる時の配合のさ、深夜の2時3時ぐらいの時間が最高だった覚えがあるわ。ここでオエガール発作。おしゃべりはごまんげ。能力は良かったです。一番面白かったのは、おえちゃんがツイスターゲーム始めた途端に隣の女が笑わなかったことです。何ひでえ、マジで。そういう目線で見んの、マジで。200L、感謝します。多分ね、おえちゃんのおえガールなんだよ。あれ、まあそのさ、ツイスターゲームがあって、ゲームに負けた人が、その、あるね、その女優さんと、まあ、一応ちょっと言わない方がいいかなと思って、ね、PVV もあったから、やるっていうことがあったんだけど、笑わなくなってた人何人かいたんだ。めちゃめちゃ携帯握りしめてバキバキバキー、あの女、私の女に何すんな、なってるかもしれませんね、多分ね。うん、いやいやいや、いや、たまたま笑ってなかっただけですよ、きっと。それはおそらくね、たまたまだと思うよ。そうそう、わかんないですよ、それは。うん、みんなね、おえちゃんの T シャツってあるよね。なんだっけ、おえちゃん、なんかさ、あ、なんだっけ、なんかおえちゃんの T シャツ結構着ててさ、そう、7年前ぐらいに出た T シャツとかを、そう、ピストルごっこしか取り柄のない人間を盛大に煽る松本。何、どういうこと、何それ。ちゃびしょびしょだったわ、マジで。多分、いや、本当にびっちょんびっちょんだったわ。何がダイヤっつった瞬間に、ああえーっつって、まあ、プレステだろうな、確かにな。そこまで聞いてねえわ、多分プレステだと思うけどね。じゃあダイヤごときで、じゃあ分かる、君のね気持ちも分かるね。エイペックス一生懸命やっててね、勉強する間も惜しいんでね、友達とかとの友好的な時間とか彼女を作る時間も惜しいんで、エイペックス一生やってね、マスターとか、そのプレデターまで行ってね、ダイヤごときで生きんなよカスみたいな。わかるよ、気持ちは。わかるわかる。でもね、まあまあ、今はその女性の人もね、キャバクラとはいえどやっぱりお仕事をしてさ、昼もお仕事して夜もキャバクラやってる人もいるのよ。でそんな人たちが頑張ってゴールドに行っていてっていうのもあるから、もしかしたら君がキャバクラ行ったらね、明日からモテモテかもしれない。うんね、キャバクラ行ってね、君をねこうやってね、生きればいいと思う。俺ねプレデターなんですけど、ビャービャービャーってやったらいいんじゃない、うん、多分血ですよ今ので。なんかすんごく爪で切ったわ。めちゃめちゃ出したわ。ごめんね、ほんとごめん、冗談だからね、冗談だから、ほんとごめん。ダメだ、予想の自分ごときに予想の斜め上を行き過ぎて、ごめんすいませんでした。申し訳ございませんでした。いや、わかんねえ。恨みは特にないけど、わかんねえ。